こんにちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日は短い作文をしながらハワイ語文法の基礎的なところを確認してみたいと思います。まず、カウラナ・ナープア。これは19世紀末に誕生したハワイアンソングのタイトルですけれども、カウラナは名高いとか有名なという状態動詞ですね。ナープア。ナーは複数の定冠詞なので、花々は名高いと知られている。ここでは花々というのは人々、ハワイの人々、ハワイのネイティブの人たちのことを表しています。ハワイの人々はあることで名高いと知られていると、そんなタイトルなんですけれども、この短いフレーズの前後を入れ替えるとどうなるか、次に見てみたいと思います。ナープはカウラナ。先ほどのカウラナ・ナープアの前後を入れ替えただけなんですけれども、語順が変わると有名な花々と、このカウラナが後ろからこの前のナープア、花々を修飾する言葉に変わっています。こんな風に同じ言葉も位置が変わるとその働きが変わるというのがハワイ語の特徴の一つです。次にこのナープアカウラナにいをつけるとどんな風に意味が変わるかを見てみたいと思うんですけれども、いというのはイライラとかそこっていうような時にも使われるいです。そこと指し示す時のいは矢印のイメージがありますね。こう指し示すなので何かに向かっていく方向を表しているいなんですけれども、イナープはカウラナとした時のこのいもナープはカウラナに向かっていくようなイメージがあります。向かっていくというのは行為のある行為が目指す方向、つまりは目的語にしてくれる働きがあるんですね。次にイナープはカウラナというフレーズが目的語を表すフレーズとして使われている場合の例を見てみたいと思います。イケアウ、この語順で私は見る、あるいは私は知っているという意味になります。イケアウ、何を知っているのか。イナープはカウラナ、私はあの名高い花々のことを、あの名高い人たちのことを知っています。この作文もできるんですね。次に同じイナープはカウラナというフレーズなんですけれども、目的語ではなくてちょっと違う仕方で使われる場合もあるという例を見てみたいと思います。ポノオハバイ、この文章ではオハバイのところが主語になっています。そしてポノ、この文頭の部分が述語です。正しい、正しい状態である。ハワイは正しい仕方で存在すると。そして次に先ほどと同じフレーズが続いてるんですけれども、イナープはカウラナ。この場合は先ほどイケアウ、イナープはカウラナの時とは違って目的語ではないんですね。というのが、ポノ、正しいという状態動詞が使われていて、状態動詞に続くいはその状態になった理由を表す場合が多いんですね。この文章もその例と考えていいんですけれども、ポノオハワイ、ハワイが正しく存在するその理由というのはイナープはカウラナ、あの名高い人々のおかげなんですよと、そんな意味になります。同じいと使われていても動詞の種類によって意味が変わってくる、このあたりを押さえていただけたらいいかなと思います。
今日はカウラナ・ナープアというメレのタイトルを手がかりに作文をしながら文法の解説をしてみたんですけれども、ズーム講座の方ではプロテストソングカウラナ・ナープアの内容、そして時代背景なんかも詳しく解説しています。オンライン講座は終了しておりますが、録画受講していただくことも可能です。受講のご案内は隙間のリリーのハワイアンソングブック、私のブログに上げておりますので、よかったらそちらの方もチェックしていただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。